ですか？元気があれば何でもできる。今日は風が少し止んでおりますが、また吹いてくるのでしょう。肌掛けが4本あったうちの1本が昨日の朝倒れていて、帰りにもう1本が倒れました。これから一応直します。そして、困ったことに、ハウスもボロボロでございます。雨が降る前に直しましょう。わらも飛んじゃった。さあ、頑張りましょう。